はい、皆さんこんにちは、こんばんは、ファッフィーと申します。今日もですね、ドラゴンクエストヒーローズ2続きをやっていきたいと思います。ちょっと間が空いちゃったんですけど、まあ、ちょっとっていうか、まあちょっとっていうほどではないんですけどね、いやちょっとですね、はい。まあ何やってたかっていうと、ちょっとレベルがと、あと職業を見ていただくとこんな感じです。ちょっとですね、時空の迷宮でですね、オフラインのソロの分でですね、少しレベル上げと、まあ熟練度稼ぎをしてました。で、まあ今後おそらくもう定番になってくるんですけど、まあ僧侶1人はだいたい置いておくとド安定するので入れてます。で、僧侶がいるんでトルネコさん発動かなと思ったんですけど、まあもう少しですね、一緒にいてもらおうかなということで、結構ですね、時空の迷宮で死んじゃったりしてたんで、あとお金が全然たまらなくってですね、意外ときついなと思って、まあ回復要因ですけど、2人でトルネコさんあんまりMP がないんで、そんなにガンガン回復するわけにはいかないんでですね、まあで火力も結構出る人ではあるので、このままちょっとしばらく行こうかなと思ってます。で、もう一枠に、前回はどうだったかな、マリベル入れてたのかな。すいませんね、鼻が相変わらず悪くっていつもですね、はい、すいません。オルネーゼさん入れてみましたね。オルネーゼさんはそうですね、最初やってた頃はすごい使ってたんですけどね、だんだん回を経るごとにあまり使わなくなっちゃって、ちょっと久しぶりなんで、しっかり触ってみたいなと思ってパーティーに入れてます。はい。で、前回は、なんだっけ、魔族の森かを通り抜けようと思ったら、まあその橋森みたいなモンスターですかね、ゴーストとマネマネが守ってたみたいなんですけど、マネマネがいたずらをしにオレンカに出かけてしまってっていうので、まあ連れて帰るまでの話でしたね。はい。で、そうですね、で最後にやってた、メラで壊すとこですかね、あそこは宝箱の回収等はやっておきました。あとそうだな、そうか、クエスト、ウエストはですね、そうですね、大体終わってますかね。まああんまりそんな大したものではなかったので、敵倒してもらうとかですね、これ大体倒すともうすぐ手に入っちゃうんで、しかもたくさん入るんでですね、今3個って出てましたけど、まあこの辺りも本当簡単なやつですね。まだそんなにきついやつは出ないような気がしますね。まあとりあえず受けといて、気がついたらクリアできてるってことも結構あるんでですね、まあとりあえず受けれそうなものは受けておくといいかもしれませんね。よし、では、今日は早速魔族の森でのを通り抜ける感じですかね。ではルーラで、こっちですね、森の墓地からルーラ、魔族の森に入って、クレティアに向かって進みましょう。覚えてますかね、クレティア女王がどうもなんかこう結局この手の話で多いんですけど、怪しいからということで、まあその確認に行くっていう感じですけどね。10日も定番で強い職業ですよね。なんですかね、ボス戦でやっぱ強いなっていうイメージあって、なんていうんですかね、回復じゃないわ、カウンターですね。まあ、こういう場合はもう一方的にこうボコる感じにはなるんですけど、会心が思ったほど出ないですね。一撃がめちゃめちゃ強いっていうタイプではないんですけどね、そういう意味では多分1、2、3、ここは強いですね。オルネーゼさんも これ確かすごく強くって、めちゃめちゃ最初の頃使ってたんですよね。一撃が重いっていうか、
結構ひるみも取れるのとどんどん加速していくんですよね、この感じで。倒しきってますね。このうろうろするのがすごく好きで、体力多いとやっぱちょっと散らばっちゃったりはするんですけどね。俺も確か手を離すと魔人斬りですね。これがまた強いので結構お気に入りで使ってましたね。よし、じゃあ行きましょう。すいません、大脱線。じゃあここが魔族の森ですね。どうなったかな。あ、いますね、ちゃんと。お、戻ってきた番ね。おかげで相棒を連れ戻すことができた番。本当に助かった番。チェ、まんまと連れ戻されてしまったまね。こんなところ退屈でしょうがないまね。まあ退屈は退屈でしょうね。まあこれからは相方を見習って真面目に仕事をするんだな。ぬぬ、畜生まね。さあ相棒が戻ってきたんだから今度はちゃんと仕事ができるでしょ。早く橋をかけてちょうだい。任せておくばん。さあ相棒早速やるばんよ。はあ仕方ないまね。ね、やってやるまね。我ら万人の力に応え道を作りたまえ。でよ幻の橋。幻なの。お、出ましたね。うわすっげえ、何もなかったところにあっという間に橋がかかったぞ。うむ、これでようやくクレティアへ向かえるな。ここのところこの先の魔族の森の様子がちょっと妙な気もするばん。君たちくれぐれも気をつけるばんよ。よし、じゃあ行きましょう。ここからはバトルステージですね。ここも結構ちょっと迷路みたいになってて楽しいんですけどね。行ってみましょう。この何ていうんですかね、完全なオープン、完全じゃないか、じゃないけど、まあオープンワールド部分とこのバトルステージの部分がまたちゃんとこうメリハリ聞いて楽しいんですけどな。すみません、読んでなかった。おいらあんまり進みたくねえぞ。向こうから嫌な匂いがプンプンしてくるもの。まあどっちみちここを抜けるしかないんだしさ、思い切ってガンガン進もうぜ。まあでも本当そうなんですよね。さあ見えますかね、あの怪しい木が。俺がね、なんか私ちゃんと使えてないんですけど、回復とか防御とか間でできるのかな。こう無理やり押し進む感じがすごい楽しいですね、これは。まあでもどうなのかな、ある程度まとまったらあれでもいいような気はしますね。魔人斬りをちゃんと間に入れた方が、まあ、こんな感じ、圧倒的な強さなので火力すごいですよね。 OK、 行きな。ピンクモンモンは、あ、そうか、バイキルトか。危ないな、なんか。そうか、まだもらうわけじゃないからゴンゴン行ってもよかったのか。どうだったかな、これ加速する前と加速してからで確か魔人斬りとそうじゃないの感じだったのかな。すごいひどい説明ですけど、ここは上がれないか。よし、行きましょう。違うか、なんかいかにも怪しいんだけど。よし、こうか。そうですね、これが普通に、まあ四角四角三角で、三角押しっぱなしでこんな感じでラッシュが始まるんですけど、
これが加速前ですね。あでも十分強いね。あ出てる。ほいほい当たらないうちに。加速しましたね。で魔人斬り K 強い。やっぱり強いね。このオルネーゼとか、まあ、斧装備だとこんな感じなんですけど、あんまり何も考えずにこうゴンゴン進む感じがすごい楽しいですね。どうだったかな、いわゆるこう四角と三角でそのまんま1、2っていう感じじゃないですよね。1、2、3で入れるとか1、2、3、4で四角か三角入れるとかじゃなくて、もう完全に別なので、なんていうんですかね、あんまりこう考えすぎずに使えて便利っていうのはあります。いきなりこれもできますね、三角攻撃で。ほいほい、これでも結構強いですけどね、普通に。おっといいね、ちょっともらいましたけど、ちょっと新しい敵がたくさん出るのでここも面白いですよね。よしじゃあどんどん進んでいきましょう。あれは魔物が釣り出すという結界ね、ここを通り抜けるには結界を何とかしないと。おそらくあの結界を作った魔物がこの辺りにいるはずだ。そいつを倒せば結界は消えせるよ。じゃあこの辺にいる魔物を片っ端からやっつけちまおうぜ。おしじわじわたぎってきた、いつもたぎってますね。いきましょう。こいつらの魔法って出ることあるのかな、まあ、こんな感じでこう暴れまくってもじゃいいんですけど。どうしようかな、使おうか。このまんまでもいけるのかな。あいいね、倒したみたいですね。まあ、こんな感じであの木になるモンスター倒すと消えるので、いきましょう。ちょっと行き止まりの方から行きますかね。出た出たマリベル。なんか嫌な匂いがすっぞ、気をつけろよ。まあですよねといえばっていう感じですけど、まあ、このあからさまな感じ いいですかね。行きましょう。人食い箱は命、危ない。ザキの呪文を使ってくるよ、気をつけな。ちなみに火力も異常ですね。おお倒しきったね、思ったより早かった。少しやっぱレベル上げした結果というか効果もありますかね。ちょっとやれてる感じがしますね。いい感じですね。よいしょ、ちょっともうどんどん使っていきましょう。そうですね、このバブルスライムのモンスターコインであの、まあ、バリアを張るような感じになりますね。行きましょう。いい火力出ますね。しかし受けて出して、こんなにはいらないな
お、いい会心ちょっとかわしつつ、そして魔人蹴り、よいしょー、いていて、オッケー倒しましたね。そうだった、思い出した、不思議な踊りかな、どっちだったかな、釣られる方かどっちか忘れましたけど、時こそ慎重になるものなんだぞ。はいはい、二人とも相変わらずね。じゃあガンガン慎重に進んだわどっちもですね。よいしょ、ちょっと違うキャラも使ってみますかね。まあ、集団戦だとですね、結構強いかなと思ってるのは、僧侶とか、まあ、魔法使いでもいいんですけど、スティック強いなと思ってて、あっ、か結構火力出るんですよ。あ、行きましょうね。ちょっとさすがにこれ道草食いすぎ。宝箱発見、よし、こっちですね。こっちは特にこっちからも来れたっていうだけか。僧侶がですね、意外と強いんですよね。この何ですかね、このふわふわしたボールなんですけど、なんで、まあ、こう壁際ですごい強くて、壁に当たるとこれ爆発するんですけど、はめ殺せるみたいな感じで、なかなか強力ですね。え、こうどんどん壁にぶち当てていくと、ああ、もう終わっちゃうな、もうないか、ここはただの行き止まりか。1個、じゃあこの辺り試走していきますか。こうずっとこう壁にこう当たり続けるような場所だと、ずっと爆発が起こってはまるような感じになるんですよね。こんな感じですかね。で、まああと、まあ、壁がない時でもですね、ああしまった、このブラスボールってやつでこうポンポンポンとやって火を唱えると、このシャボン玉そのものが大爆発するんですよね。結構強いと思いますね。くそ、ただまあ、そのなんて言えばこの攻撃速度の遅さでしょうね。火力、吹き飛ばし力とかはもう申し分ないと思いますけどね。これも最初の頃かなり使ってましたね、この僧侶ですね。どこから撃ってんだ、まだいいのか、これで終わり。あとまあ近づいてこう普通に攻撃するとダメージは全然なんですけど、こんな感じで MP 回復するんですよね。ちょっと失敗、わかりますかね、この火力結構やばい火力出るんですよね。だ、狭い場所とか、まあ、広い場所だとブラストボールで、まあ、ブラストボールもイオでいいので、本当一気にこう道が開く感じがしてちょっと楽しいですけどね。たくさん出てんね。まあ大きいやつだけこう適当に撒き散らしておいて、こう適当にこう爆発に巻き込むと全部どんどん爆発していくんで、いいね。これはこっちか、いいね。っていうか今気づいたけど、私道に迷ってますね。
あ、でちなみにですけど、あの当然壁にぶつけなくてもあのスティックで破壊することも可能ですね。なんていうんですかね、このなんかよくわかんないけど撒き散らしてあの爆発させたらどんどん火力出るみたいな感じで、それ面白いですよね。あとはそうだな、トルネコさんが少しスキルの構成変わった、スキルじゃないわ、この体当たりがちょっと航続距離が伸びたような感じになりましたかね。上はもうなかったですね。ここからなんか夢中で敵倒しましたけど、いないね。 OK、 じゃあ行きましょう。トルネコさんは普段の火力は正直言うとちょっと物足りないかなっていう感じはありますけど、まあでもそうですね、あの対ボス戦の火力は結構やばいんですよね。実は最初の頃知らなくて、あの残念な回復薬みたいな感じで使ってましたけど、実は結構火力出ますね。まあ、どのキャラもそうなんでしょうけどね。あ、やられた。爆発しろ。分かりますかね、今の466っていうのが。OK。まあ、ちょっと間でできるだけ使っていきましょうか。あ、まあもう本当シャボン玉撒き散らしながら進むっていう、もう狙うとかヘタクレもあんまりなくて、まあそうですね、あの魔法使いなんかと比べると魔法使いももっと、すいません黙ります。まあ、ここはもう独特ゾーンですね。いやよね。このパピーのこの雑さいいですよね。結構好きだなこういうの。私も結構雑なタイプなので、あの結構悩むのは悩むんですけど、やりだすとああもういいやみたいな感じで、とりあえずやるかみたいな感じで雑に進めるのはすごく好きなんですよね。まあもちろん雑じゃない方がいいですけどね、絶対。撒き散らしておいて用で吹き飛ばすと。出ましたね。ああ、しまった、グレートロックか。すいません、我らの道を阻むならば粉々に打ち砕くまでだ。よし、あいつはですねメガンテしてくるので、一回ベホマラしておきますか。どうかな、壊しきるかな。やばいね、ちょっと待って、やばいやばい。そうか、これがあった。よし、じゃあこれで押しましょう。逆にで、まずはベホマラーをしてメールストロム、これも結構強いはずで、ああやっぱりあまり持たないね、時間が短いから。これもすごい強いんですけどね、こう倒しきらないか。強いねやっぱり。 OK、 よしよし、壊しましたね。 OK、では毒ヤツキンを、落ちちゃった。これでも難しいな、まあ、宝箱結構微妙で あんまりいいもの入ってる覚えないですけどね。 OK、 あとはこんなもん。よ
し、行くよ。終わりか。あ、なんか毒矢好きいますけど行きましょうか。鼻詰まり、あ、これでゴールだ。オッケーオッケー。ま、ざっとこんなもんさ。結構毒が厄介ですけど、やっぱ回復役2人いるとやっぱかなり違いますね。いやはや早速毒の、まあ、森の洗礼を受けてしまいましたな。噂にたがわぬ恐ろしい場所のようです。わわ、我が輩はちっとも怖く などなかったぞ。こんな森へっちゃらである、私が噛む。この先森の奥へ行けば行くほど厄介な魔物も危険な場所も増えてくるからね。みんな気合を入れ直して進むよ。よし、じゃあ最初の一面クリアですね。結構レベルも上がりましたねみんな。では次のバトルへ進みましょう。このままでいいかな。今日はこのメンバーでいきましょう。結構時間経ちましたね。じゃあいきます。それにしても深い森だな。あとどのくらいで抜けられるんだ。まあ考えたところで仕方ないけどさ。ふ、相変わらず能天気なやつだ。おそらくここは森の中ほどだろう。出口まであと半分というところだな。まだまだ先は長いわね。途中でバテないように気をつけて進まなくっちゃ。あら、あそこにいるスライム、なんだかこっちをじっと見ているような。悪いスライムじゃないようですかね。あ、いた。プルルーだ。スライムがじっとこっちを見ている。じゃあ行きましょうか。あとは特にはないね。こんにちは、プルプル。僕悪いスライムじゃないよ。君たちにいいことを教えてあげるね。この先にはたくさん旅の扉があるんだ。でもちゃんと正しい旅の扉に入らないと元の場所に戻されちゃうよ。先に進みたいなら頑張ってね。そうなんですよね、ここ結構大変で。まあ行きましょうか。まずはこの旅の扉入ります。これだけでやっぱこの三角だけで押し切るにはちょっと厳しいものがあるか。えい、魔人斬りまで持っていくとほぼ確実に仕留めれる感じですね。大きい槌は結構厄介なんですよね。一発が20ぐらい。ああ、ハリケーンも結構、まあでもちょっと火力不足な感じはありますね。どうかな、これで全滅しましたかね。でこれで3方向分かれたわけですよね。どうしましょうかね。上から行きますか。これよく覚えとかないと、この見た目で見るとほらわけわかんなくなるでしょ。なんでマップ見てちょっと移動していきましょう。上から行きましょうか。はい、こうこどうこだ。はい、次のとこ来ました。じゃあまずは上に上に上にというか、まあ最初の道筋を上にっていう感じでいきましょう。くそ、なんかやべえやついますね。けっ、オッケー。さすがにメタルハンターぐらいだと、お、旅の扉出ましたね。お、さっきの魔物をやっつけたら旅の扉が現れたぞ。魔物をやっつけると旅の扉が現れることがあるのね。どんどん倒して先に進みましょう。よし、まあ、ではですね、ちょっとまあ行きましょうかね。ここ入ってみましょうか。左当たりじゃないとは思うので。お、当たりだ。当たりといえば当たり。小さなメダルですけど。では戻りますね。はい、っていう感じで、まあ、まあ大体ここに戻されるって思ってもらったらいいかな。ここは見覚えがあるぞ。元いた場所に。あ、失礼。元いた場所に戻ってしまったの。すいません。気のせいだって。森の中なんてどこもこんな感じだろ。この雑さよ。よく見回してみなさいよ。本当に元の場所に戻ってきてるわ。あ、という感じですね。
まあ行きましょう。今上と行きましたね。あーもう敵は湧かないんだね。じゃあ上で今度は下と行きましょうか。まあまあどれか当たるんですけどね結局。で今上側に敵を湧いたな。ちょっと毎回もらうね。割とこの辺りで、まあ、あいつはいいか。あ狙われてるよ畜生。あ、ディーンあるね。OK。あ、あっちに出てるんだ。この間は出ないんですね。もうやっつけちゃったってことか。はい、ディーン。ほいほい。OK よ。武闘家はですね結構最中にもこの回避がキュッキュッと出せるのがいいのと、あとタイミングよく回避するとあのカウンターで相手ダウン取るのでハマるとめちゃくちゃ強いんですよね。分身剣ほら、あやべ、これがちょっと厄介ですよね。あーダメか。 OK 出ましたね。変身コインを減らして、あこうしよう、出して、ほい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 、オッケー、いいよ、やっぱり強いね。結構このシャドウ系のやつのあの援護も強いですね。フォーストはなんかあの MP の回復速度とか MP そのものを回復してくれるとか多いイメージありますけど、さあどっち行こうかな。この場合は、最初、どうしようかな、上下、右から行きましょうか。もう分かんなくなるんですよね。大体こう、パターンを自分で決めておくと。新しい場所来たね。じゃあ、ここは右と行きましょうかね。トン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 。ほらー、武闘家ってこんなに関心あんまり出てないですね。はい、余計損ねた。 OK 倒しましたね。ほい、OK、 一応ベフマラーしておいて、この辺りを拾いつつ、ちょっと3発連続で入れてあげましょう。ほらよ、強いな。いいね、 OK。 一応拾っていきましょう。これあバブルスライムか。じゃあ、右と言ったのでさらに右に行きましょうか。こっちですね、右側。よし、行くよ。ほい、今回はシンプルメンバーですね。わ、これ正解だわ多分。ちょっと、あちょっと強引ですけど、うわー、くそ、
いいよ、まあ、まとまって出るならそれならそれで。オッケー、よし来た。さあ行くよ。鉄鋼山で、蒼天魔山、蒼天魔山も強いですからね。こう縦方向に長い攻撃ですよね。あ、大丈夫かなこれ、武器がよそ向いている気がする。よそですね完全に。いやそれ壁ですわ。これのけてこうして、これオンにして、力ため分身剣、ほら OK 解けた。うわ早っ、終わりか。まだ先があるかな。なんと結界が消え去った。ここなんかもうちょっとアイテムがあったような気がするんだけどな。もういないね。あ、クリアだ。まあいいか、なんかあった気はするんですけどね。まあここをまたあのクエストで訪れることもあるので、その時にでもまたもうちょっと探索しましょう。あの割と早めに当たり見つけましたね、まあ、時間的には良かったのかな。森の出口までもう一息というところか。ふ、待っていろクリティア女王、必ず真相を突き止めてやる。王子様、あんまり熱くなりすぎるなよ。今回の一件にクリティア女王が関わっているかまだはっきりしていないんだからね。ふ、分かっている、俺は常に冷静だ。熱くなってなどいないさ。それはどうかしらね。とにかく森を一刻も早く抜けちゃいたいわ。先を急ぎましょう。そうですね、まああのパピーとは違う意味で熱くなりやすいタイプですよね。結構まああのトリックスターというかまあ彼、まあでもそうですよね、お父さん殺されてますからね、それ動きますよね。では次のバトルで進みましょう。ここはなんとかクリアできそうですね。だいぶ奥の方まで来たんじゃないか。よし、あとちょっとでこの森から出られる気がしてきたぜ。何の根拠もないっていうのによくそんなに盛り上がれるわね。どんだけ能天気なんだか。それは俺もそう思うよ。ふ、同感だ。まあそれがパピーのパピーたるゆえんなのだがな。そうだね。ちょっとみんな黙って、何かそこにいるわ。バトルレックスだ。うるるる、お前たち許さない許さない、怒ってる。おっと、こいつは森の魔物たちの親玉ってところか。どうやらかなりお怒りのようだよ。魔人斬りだ。森を荒らす、まあそうですね、荒らしてるのはこっちですからね。よし、ほい、どどどどどどんどんどん、おりゃ。おっ、あ、いた。カウンターが出せないな、うまく。いた。ドタバタ感がいいですよね。おお、火を吹いてる。引くのか。まあ、こういう時は逆に、あとはそうだな、例えばですけどメイルストロムでこう敵を集めたりとかもできるので、これで集めておいて、これボールも集まるんですよね。でダメージを与えつつ大爆発とかですね、こういうのも面白いですよね。痛い痛い痛い、回復。オッケー。割とイオそのままでも強いのかな。イオが強いね。
お、メダルゲット。ほい、ちょっとまあでもこれだけ広いと使いづらいかな。お、毒矢頭巾だ。サポート系ちょっと出しておくかな。 OK、 あ、戻ってきた。オッケー。どこだ？それ。オッケー。いいね。ほら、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 ほら。それ。いや、強い。あ、逃げるか。いや、逃げない。ちょっとこれの怖いところは、お、倒したか。まだか。逃げた。粘られますね。2セット目かな。あんまり集団向きな人がいないっちゃいないのか。よし、行くよ。オッケー。で、鉄鋼山。あー、くそ、もうちょっとだったのにな。来た、魔人斬り。オッケー。魔人斬りやっぱ強いね。それ、くっそ。はい、お、戻ってきた。まあ、こいつをよいしょ。うわ、結構忙しいな。まあまあ結構回復はね、回復できるメンバーが2人いるとやっぱりかなり違いますね。わあ、でもマジン切りもらってこいつ生きてんだ。オッケー、行こう。ハリケーン。オッケー。蒼天バザーン。行こう。覚悟はいいかい？この必殺の攻撃範囲とか攻撃の判定の仕方っていうのが人それぞれで面白いですけどね。ちょいとやりすぎちまったね。いねえ。それ。いや、お、バトルレックス ついで巻き込んでたみたいです。あら、かわいそう。よし、魔物の親分をぶっ飛ばしてやったぜ。まったく、お前はブレずに暑苦しいな。え？もう少し大人としての品格を身につけたらどうだ。大人の品格な。けどお前だって無理してカッコつけてるだけで、中身は俺と似たようなもんだろ。俺もそう思うな。やはり俺の美学はお前には分からんか。常に冷静を装えるのが大人というものなんだぜ。ちょっと、そんな無駄話してる暇はないでしょ。さっさと先に進むわよ。同感ね。こんな気味の悪いところ、早く見なさいまし。あ、いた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 。ちょっとかわいそう。なに？なんだって言うのよ。別の匂いが近づいてくる。こいつ、仲間を呼んだみたいだぞ。来るぞ。来たへえ、俺たちの一撃を受け止めるとは。シックスからですね。骨のありそうな奴らじゃねえか。なあ、テリー。少なくとも退屈はしなくて済みそうだな。どうなってる？あなたたち、人間？
もちろんだけど、人間が魔物の味方しちゃいけねえって決まりもねえだろ。この森の魔物に悪さする奴は許さねえ。覚悟しな。さあ、ハッサンとテリーですね。まあ、まあ、人気のありそうな2人ですけど、強いですよ。こんな感じで行っていって結構強いな。行こう。ダメか、カウンターちょっと狙いたいな。うお、いて、ダメか、いて、助けて。うわ、くそ、逆にやられる。あー、ダメ、今の分身剣。ほら、距離取るのがうまい。ダメか。あ、くそ。ああ、か、回避できてると思ったんだけど。ナイス、ベホマラ。どうだ、メルストローム効くか。ダメか、やば、さすがに。うらい。二番ですかな。リスト、確認だが。うっと。この森の魔物たちはどこにいるの。あ、ダメか。だから何の話かさっぱりわからないわ。私たちここに来るのも初めてなのよ。寝ないのか。普段はよく寝るくせによ。行って。ほらほら、待て。ありがとう。強い。うわあ、くそ。おじさんをいじめるんじゃねえよ。おお、いて。ほら。うわ、強いな、やっぱり。動くタイプと。ゆっくりのタイプで合わさるとなかなかやりづらいですよね。やめて。くそ、距離取られる。うわぁ、強っ。あー、ちょっと小さいもんね。あんまり相性良くないね。よし、行くよ。あ、よしよし、ここがいけてる。よし、行くよ。ほら、俺俺や、待て、こら、よっしゃ。ちょっともうゴリゴリのゴリさんでしたけど。それなりにできるようだな。だが次はおめえら強えな。よし、やめだやめ、ここまでにしとこうぜ。おい、勝手に仕切るな。ここからが楽しいところなんだぞ。いやいや、テリーよ、これ以上やっても意味ねえだろ。こいつらはお目当ての人間じゃなかったんだしゅ。まあ、それはそうだが。お目当ての人間、それってこの森の魔物に悪さをしたっていうやつのことだよな。一体この森で何が起こってんだ。ああ、ちょっと妙な話なんだがな。こいつが言うには、最近この森の魔物たちがごっそり消えちまったらしいんだ。魔物が消えた？そいつらの行方もどうしていなくなったかも皆目わからねえ。ただ、ことが起こる前に怪しい人間が森をうろついていたらしい。となりゃ、その人間とやらが魔物たちの失踪に関係してると思うだろ。そこへタイミングよく私たちが来たというわけ。
けね。ふっ、私に濡れ衣を着せるだなんて失礼しちゃうわ。そうプリプリするなってお嬢ちゃん、疑っちまって悪かったな。けどあんたたちだって人間だろ、どうして魔物たちに襲われなかったんだよ。もちろん俺たちも最初は襲われたさ。でこいつテリーと一緒にコテンパンにしてやったんだ。けどその後なぜか魔物がテリーに懐いちまってな。俺もなんとなく情が湧いちまってさ、残ってる魔物としばらく一緒にいてやることにしたってわけだ。へえ、すごいじゃないか。この森の魔物は手なずけるのが難しいことで有名なんだよ。昔からなぜか魔物に好かれることがあるというだけだ。そんなことよりここは一体どこなんだ。テリーだからね。俺たちのいた世界ではないようだな。え、そうなのか。ああ、ここはクレティアの国境付近だ。クレティアという国の名に聞き覚えはないか。クレティア、いや聞いたことがない。そういえばこの森に入ってからどういうわけか方角が分からなくなっちまったんだよな。これってトルネコさんやマリベルたちと一緒だな。じゃあこの二人も別の世界から来たってことだな。別の世界か。細けえことはよく分からねえが、つまり俺たちは迷子で同じような境遇のやつがお前たちの仲間にいるんだな。ええ、そうよ。なら、俺たちも一緒に連れてってくれよ。いつまでもここにいるわけにもいかねえからな。それに、この世界に詳しいやつと一緒なら、魔物をさらった犯人も、いなくなった魔物の行方もわかるかもしれねえ。な、テリー。そうだな。この世界の人間と行動を共にした方が、何かと都合がいいはずだ。こっちとしてもそうしてもらえるとありがたいよ。今ちょっと気な臭いことになっててね。腕の立つ仲間は大歓迎さ。なら決まりだな。そうとなれば早速出発だ。あ、俺はハッサンで、こいつはテリー。よろしく頼むぜ。こいつが目を覚ましたら寂しがるだろうから起こさねえように行こうぜ。ね。優しい。そうですね、あのハッサン竹終わった性格でやっぱいいですよね、大君の息子。ですね。じゃあここまでかな。これはすいませんが、あの家にしますね。あの今日はあのサボりではないんですけど。なるほどな。つまりお前らはジャイワールって国の王様を殺した犯人を突き止めるためにクレティアって国へ向かってるってわけか。うん、そのクレティアの女王が怪しいならさっさと捕らえてみたらいいだろう。そういうわけにもはいかないよ。今説明したのはあくまでも私たちの推測でしかないんだからね。ま、何にせよ遠慮なく頼ってくれよ。俺は元の世界では大工をやってたんだが、舞踏家としてもちょっとしたもんなんだぜ。いやでも家を建てるのはすごい早かったですよね。秒で建ててましたからね。それにこいつだって剣の扱いにかけちゃ一流だぜ。な、テリー。当然だ。俺は最強の剣士だからな。ははは、頼りがいのある二人だな。ハッサンにテリー、これからよろしくな。はい、ハッサンとテリーが仲間になりました。物理火力最強クラスのコンビですね。どっちも強いです。手数のテリーに、パワーのハッサンっていう感じで。どっちも超火力が叩き出せますね。さあそろそろ行こうか。この先を北へ少し進めばクレティアの王都が見えてくるはずだよ。ようやくクレティア入りだな。ふ、かの国が女王がよからぬことを企んでいるのなら必ず暴いてみせる。すいません、本当に今日下回んねえな。さあ出発するぞ。いや今日に限ったことじゃないですけどね。結構ため攻撃が多くて、ハッサンほんと一撃がめちゃくちゃ重いっていうタイプですね。ちょっと桁違いのパワーで押すっていうのが楽しいですね。あと打たれ強さですかね。うん、聖剣好きも強いですね。そうですね、カウンターも含めてテリーは強いですよね。使えるとめちゃくちゃ強いけど、使えないとなかなか当てれないとかそういうとこはありますけどね。でも今回も強いですよ。ワンでは間違いなく最強でしょうね。
私も後半かなり使ってましたけど、もうパターンにはめて押し切れるぐらい、まあ、かなり使いやすいキャラでもありましたけどね。今回のがちょっと難しいかな。いろんなことができるようになった分、逆にちょっと難しくなった感じはします。けどやっぱり強いですね。オンラインでもかなり使っておられる方多かったですけど、やっぱ上手な方多かったですね。よし、はい、これでですね、まあ反対側に出てきたんですけど、あの関所のですね、ちょっと敵の種類なんかも変わってて、ここにあれがあるね、ルーラストーン見っけ。それではですね、もうおよそ1時間なので、今日はですね、ちょっと入るとこのまま進まなきゃいけなかったと思うんで、これ開かないかな。まあ開かないけど、もうルーラストーンはオンにしたからもう大丈夫か。そうですね、ああどっちにしても通ることはできないんだ、まだ。そしたらですね、まあ一応今日はここまでにして、これでほら、ルーラストーンオンにしたので、このクレティア周辺で、これ忘れずにやっとかないとあれですけどね、あのまた抜けなきゃいけないですけど、どうだったかな、魔族の森はでも一回クリアしたら、そのまま裏に抜けるっていうこともできたとは思いますが、よし、まあ一旦ちょっとゼビオに戻りましょうかね。よし、では、今日はまあ魔族の森かを突破する感じで進めましたね。で、結構レベルも2レベルぐらい上がりましたかね。結構上がりましたね。まあまたちょっとハッサンとテリーも含めて、みんなの強化もちょっとしておこうかなと思います。次回はクレティアに入って女王の真意を調べる感じになると思いますが、今日はまあここまでしましょう。まあ魔族の森を抜ける回と、まああとハッサンと、テリーに会うことができましたんで、そうですね、まあもうこうなってくると、そうだな、まあもうぶっちゃけあれでもいいような気がしますけどね、オルネーゼとトルネコのところにそのままテリーとハッサン入れても相当火力は出ると思いますけど、結構どうかな、遠距離がいるとやっぱいいのはいいんでですね、まああとはその主人公2人ですね、この2人が転職で自由自在にまあキャラクターのタイプ変えれるので、例えばですけど、まあ武闘家にしておくよりは、今度は例えば魔法使いにして遠距離攻撃でパフィーが頑張るっていうのも一つの手ですし、まあいずれにしても全ての職業をある程度のレベルまで上げたいのは、この後の上級職が当然待っているので、まあそこも面白いですよ。はい、まあまたワンとは違った、こうどうかな、自分の感覚なんですけど、動かせる6みたいな、アクションの6みたいなイメージがあって、これは私のなんとなくの感覚ですけどね、そういう面白さというか、割とストーリーが散らかりやすいのはあるんですけど、正直言うとですね、でもシステムの面白さとかはすごい思う存分楽しめる感じで、奥行きもかなりありますしね。でも操作は相変わらず至ってシンプルみたいな感じで、あと駆け引きも、まあ今全然駆け引きしてないですけどね、大型の敵に関しては意外と出てきたりとかですね、まあ、そういうのも楽しいとこだと思いますね。はい、まあすいませんね、私は勝手に楽しんでるんですけど、ちょっとなかなか視界の合わせ方とかですね、まあお話の説明、まあゲームのその面白さを伝えるっていうの、まあそれはちょっと意識はしてるつもりなんですけど、うまくできてる感じも正直あんまりしてないんであれなんですけどね、まあできるだけ頑張っていきたいと思いますね、そのあたりも。まあ何にしても私はとりあえずそのまずは自分が楽しむことを最優先してるんで申し訳ないんですが、まあそのあたりがまたお伝えできればいいかなと思いながら頑張ってやっていきたいと思います。はい、では、今日も長い時間ありがとうございました。
そうですね、次回また今度はフレティアを攻略していきたいと思いますね。では今日のところはこれで失礼したいと思います。皆さんどうもありがとうございました。また次回よかったらお会いしましょう。さようなら、バイバイ。